シャラゴールデンウィークのファイアボールのやり方ですが、2個あるね。内装、音に合わせて移動し続ければいいと。で、赤いやつが来たら避けないと、なんていうの、あれが途切れる。まあ、とにかく避けないといけない。で、ちょうどいいタイミングで赤いやつの方向に向かって進むと、それはそれで高得点という感じだな。やってみよう。これくらいの方がいいのかな。どうやればいいんだ。マス目がちょっとこうか。絶対動かんといけんわけじゃないか。こう、これでいいと。てか赤いやつは避けてもいいし、こうやって乗り越えて、あえて真正面から乗り越えるでもいいと。あ、むずいけどいけた。まあ赤いやつに気をつけながらリズムに乗れということやな、要はな。で、移動しろと。移動ミス6歩、赤いマーカーへのゴール接触4回、突破効率 7221%。 まああれでいけるんならまあ楽だね。また難しくないね。で、そこ開きました。で、これを拾える。お金よ、これで来月の水道光熱費を払えるわ。で、ここまたでファイアボールを、なんかあの、なんか人がいてそいつに話しかけたらファイアボール開ける、なんかウイルスだったかな、をくれるんで、それもらってまたここに挑戦しに来るみたいな感じだよね。今2個もらってたから1個終わらせて、で2個目そのままやってみようか。でもう1個あるみたいだね。多分もうちょい進んだらあるんでしょう。50コンボ目指せってこと？横から出てくるの？危ない。危な。そう、絶対動かんといけんわけじゃないんよな。分かってきた、分かってきた。なんか絶対動かんといけんような気がしちゃうけど、別に動かないなら動かないで、コンボ数は増えないけど、まあ構わんよと。あの赤いのをとにかく避けるのを頑張らないといけないってことね。いかなるセニも耳はつかぬ。あ、1個拾って5個とか増えるんだ、あれ。そういう感じか。
で、あ、こっち、分けたいな、こっち先行こうか。なるほどね。レベル56とかだって書いてあったから強いんかなと思いきや、またそうでもないのよ。ボスみたいなの出てくんのかな。ここが60で、次ここか。ここちょっとアーカイブ開けたいんだけどな。周辺なんか見逃しないか見てこようか。ここまで行かれないんだよね。ここまだなんだろう。なんかあの時々あれもあるからな、なんていうの、隠し通路みたいなのある時あるからな。これなんだっけ、これ移動できるやつか、中央エリアに移動できるやつ使ってみよう。あ、ここにね。あ、で、ここで回復できるよな。ここ何回でも回復できるところ。で、ここが今 60% までいけたと。で、ここに隠し通路あったね。ここから先が消えてて、で、ここ隠し通路あったね。じゃあアーカイブ切り替えてこっち側行ってみましょうか。